こんばんは、平井博明です。やっぱりスライスですよね悩んでるのって。そう、スライスの原因ってわかります？スライスの原因がわからないとスライスって直せないんですよ。なんでスライスが出たかがわかんないとダメなんです。今回その動画撮っていきます。平井博明のワンナップゴルフ。平井の場合のスライスが出ちゃうときって、ヘッドがこうやって後ろ側にこうやって垂れて、手元が浮いて、体がこうやって開いて、こうやってスライスが出ちゃうんですね。それがまあたまに出ちゃうんですよね。あ、いやいやいや。そう。で、やっぱり僕だけじゃなくて、そのスライスが出る方っていうのは、やっぱり自分が今なんでスライスが出たのか、どこでどういう動きになったのかを感じれないとダメなんです。直せないですよ。だから、あ、今ここでこうなって、例えばクラブがネタ開いたがどこら辺で起こって、その動きのままボールにヒットしましたって言って、そのスライスが出たっていう、どこで何が起こってるかっていうのがわからないと、例えばじゃあスライスが絶対治る打ち方を教えたとしても、それが今度できてるかどうかもわかんないですよ。だから、ちゃんとした自分の動きっていう理解がないと、何をやるにしても、要は直すにしても、新しいものに取り組むにしても、どっちみちわかんないってことなんですよね、感覚が。だから、例えばレッスンに行ったとしても、治らなかったりとか。そう、だから普段意識してないんだったら、意識することから始めないといけないですよ。行動一つにしても。そういうのがね、すごく、そのスイング修正っていうのは、あります。なんで、ちゃんとそういうところを一つ一つチェックした方がいいですね。スライスしない人いるの？しない人、しない人っていうのは、しづらい人でしょ？左に行くとか。あ、なんて言うんだろう。みんなすると思うんだけど、しない人いるのかなと思って。俺がアメリカ行ってた時に、アマチュアテニスの世界ランキング結構上の人が来てたのね、ゴルフやりに、その人はスライスしなかった。ただフィニッシュが、そうだった。全部ドライブかけてんだ、ただマントビだったけどそれね、そうすっごいもうこうだった。だけど、その人のスライスは俺見たことなかったアイアンからドライバーまで、でもそれはさ、特例というかさ、特例、それは特例、ね、そう、普通の例えば、そういう抜きにして、スライス出ない人って少ないんじゃないかな。そうだよね、長いものを振ったら振り遅れるから。ああ、そうだよね、誰しも通んだ絶対と思うよ。本当に少ないと思うよ。出会えたら奇跡ぐらいの数だと思う。本当だって、普通にこううまく振ったってこうやって振り遅れんだから、こうやって、そう、こうやって、あ、曲がるね。だから難しいよね。ビタって間に合わせることってなかなかやんないよね。スイートスポットまでのレングスが短い、例えば卓球とか、あれはさ、ラケットが短いじゃない、だからあれだったらさ、こうパンってこう、手元に近いから、もしかしたら戻しやすいのかもしれない。間に合わせられるとかね。そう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 、ゴルフと考えたら、だけど球技で一番長いのかな、ゴルフって。他にも探せばあるんだろうけど、ないんじゃない？思い当たる中で一番長いじゃない、か棒高跳びか。ああ球技じゃねえか。そうか。じゃないし。そうだよね。振ってないし、ね。振ってないよね。そうだ、そうだ、そうだ。まあでもね、その、なんか棒を振ってミートさせるものだったら、多分ゴルフがそこそこやっぱ長いじゃない、ね、距離が。そうだね。だからそこにさ、こう合わせてさ、バチンって振ってこう、パンって戻すって、やっぱそういうイメージがちゃんとこうパンって戻すイメージがないと戻らないし、振りたいスピードで振ってたって手元が耐えられなかったら手の中で遅れたりするじゃない。だからそういうものが意識が本当に普段からないと間に合わないから。でもみんなが悩むからスライス伸びるんだろうし、動画的にね。そうだね。そうだね。でもその直し方がさ、確かにもうおっしゃる通りなのよ。あの、なんでそうなってるか自分で感じなかったら、直せない。直せない。じゃん。絶対直せない。
ってことはさ、感じる練習するしかないってことだよね。そうそうそう。どうするかじゃないってことだよね。そう。だから、フィンガーで握ったりとか、うん、パームじゃなくてね、うん、フィンガーで握って、うん、打ったりしたら感じやすいし、うん、指が折れるからね、後ろにこうやって。あ、そうなんだ。そう。だから、パームで握ってたら、うん、遅れたかどうかもわかんないわけ。そっかそっか。そういうフィンガーで握る癖をつけるのも大事だし、うん、あとはこう、遅れた感覚ってどういう感覚かを知るのが大事。あ、で、それでその感覚になったら遅れてるって自分でわかるようにするっていうのも大事だし、あとは、その、インパクトの写真なんかを見て、フェースが開いてんのか閉じてんのかっていうのもわからなきゃいけないし、だから目隠しして当たるとして、うん、右行った左行ったまっすぐ行ったの打感が分かんないとダメだし、あ、そういうものがちゃんと感じれないと、うん、そうだから登録のように感じる練習をしなきゃいけない。例えばこうやって構えて、うん、こうやって構えて打ったら開いた打感になるはずじゃない、うん、だから開いた打感はこういう打感だよっていうのを知らなきゃいけないじゃん、うん、それ閉じるのもそうで、うんうん、だから今度まっすぐ行ってまっすぐ行って、うん、あ、まっすぐに当たった時はこんだけずっと重いんだっていうのが、うんうんうん、力が要は逃げられないから、うんうんうん、そういう感覚を覚えるのも大事。感じることやらないよね。やらないっていうかどう感じたらいいかもわかんないんだろうけど、でもあれだよ、今日レッスンに来た女性の方なんてすごい感覚のわかる方、うん、で例えばアプローチで左行ったら、うん、俺の中では、うん、10年間ぐらい歴はあっても、うん、ほとんど初心者と同じぐらいの数しかやってないっていうレベルだったから、うん、そんなに高得点を求めてなかったんだけど、うん、1、2メーター左にアプローチ打って、うん、ナイスな当たりでナイスな音が鳴ってんのよ、うん、それでも左行っちゃいましたっていうのね、うん、いやそうだけどあの音鳴ってて、うん、そんな初めてっていうぐらいのレベルだったら、うん、全然良くないですかっていう感じだったんだけど、うんうん、もちろん詳しく伝えさせてもらって、うん、要は結局こうローテーションがちょっと強くて返してた、うんうん、それを返さないようにこのクラブをここに持ってくるときに体の回転でここに持ってきてくださいねっつったら1球目でまっすぐ行くわけよ、はいはいはい、だその感覚があるわけで、うん、あ、そうだね、そういうことよね。ただ振りゃいいってもんじゃなくて、だからクラブをフォロースルーでどこに持っていきたいかっていう感覚があるんだよね、うん、ターゲットにちゃんと向けてくださいねってターゲットにちゃんと向くわけよ、うん、そういうものがないとそういう結果って出ないから、うん、ただこう構えてバンって振ってたんじゃコントロールができないからね、うんうん、それも感覚だから、だからそういうものが右手左手とか小屈背屈とか、うん、そんなことよりも大事だからね、感覚っていうのは、うん、それが距離感だから、距離感につながるからね、うん、だからそういうクラブが今どれぐらいのスピードで自分の周りを動いているとか、うん、そういうことが感じれないと、うん、距離感もスイングスピードも、うん、要はミスを直すことができない、うんうんうん、形で直るもんじゃないから、うんうんうん、だからそういう感覚を得る練習をしてみてください。それでも難しいな、何をやればいいかが。例えばね、うん、全員が全員できるもんでもないんだけど、うん、例えば、うん、この打席の後ろにこうスピードマシンみたいなのある、うん、ヘッドスピードいくつ、あ、40で振ってっつって、うん、こうやって40で振ってみるとかね、うんうん、ああいう練習、あれも感覚だから、ああそういうことか、スピード感だから、アプローチの例えば角度、ボールを低く打ちたいから入射を鋭角にするっつって、うん、こうやって、うん、で次スタンダード、うん、で次しゃくってもいいから高く打つ、こうやって、うん、そうだ、この3種類も感覚だから、あ、インパクトの、うんうん、クラブがどの角度で返ってきてるか、そういう感覚がないとああいうショットの打ち分けもできないわけ、あ、そうか、うん、それはだからインサイドからアウトサイドから、うん、もう全部一緒よね、インサイドから来る感覚がなかったら、うん、そのインサイドを直せない、うんうんうん、だからアウトから来る感覚もなくなっちゃうから、あ、そう、だ今そのどうしてるかということと、こうやったらこういう違う結果が出るっていうのを自分で肌で感じてやらないと、うんうん、必ず治ることはできない、あ、直せないから、そっか、インから来てる時はこうなるんだ、こう感じるんだとか、アウトから来てる時はこういう風に感じるんだとか、そういうのが分かんなきゃいけない。そう、分かんなきゃいけない。それは、携帯今誰でも持ってるよね、多分。うんうん、動画撮れる、うん。
だから動画を自分で後ろから撮って、うん、上げたとこよりもインサイドから下ろす、うん、こうやって、うんうん、でこの上げたとこよりもアウトから下ろす、うん、こうやって、ああそれをやった時にどういう風に自分が感じてるのかね、そうでカメラ撮って本当にそうなってるか、うんうんうん、どうか、うん、あんなの空振りだっていいのよ動きだから、うんうんうん、で今の動きとどう違うのかをカメラで撮って自分で感覚と映像が一致してるかどうか、うんはいはい、そういうのをやるっていうのも大事だし、あ、じゃあそのスライス出るっていうのも、うん、クラブが寝て、うん、振り遅れてるなと思ったら、うん、わざと寝かせて打った時に、うん、うわめっちゃこう感じるんだ寝てるとっていうのが分かんないと、うん、寝てるかどうかが分かんないと、そう同じ動きできないミスの、あ、わざと自分でミスをして、うん、その時にどういうふうに自分が感じてるのかを知んなきゃいけないんだじゃん、そうだから無意識でスライスが出てます、うん、で自分で感覚がないから、うん、寝て開いてスライス出てるんだろうなって仮定します、うん、って言ったら、うん、寝て開いて打ってみるの、そういうことだよね、そう、そうすると同じ球が出んのかどうかなのよ、うんうんうん、で寝て開くって言ったらこうなるでしょってなって、うん、そうやってこうやって打ってみるのよ、うん、こうやって、うん、で同じ球が出たら、うん、ああじゃあこうなってんだってなるじゃない、したら今度フック打ってみるんだよ、そうだよね、そう、うん、フック打って形はどうでもいい、うん。こうやって。こういう動きをね。うん、こういう、うん。そう。その時に何をやったかどうか。あ、そういうことが大事なのよ。何が違うかだよね。何が、そう。何が違うか。感じ方がね。そう。確かに。だか同じ感覚でフック打ったのかっていうことじゃない。うんうんうん、絶対違うでしょ。うんうん、だからそうやって、こうやって、こうやってやって、こうやってやったのか。うん、そう。こうやってやって、こうやってやったのか。そう。そういう動きの違いがあるはずじゃない。うんうん、ああそういうものを感じれなきゃダメ。そう。こんなことやってる場合じゃないのよ。本当に。そう、確かに。感じるのは下半身じゃないね。違うでしょ。どう考えても。上でしょ？そうだね。ここだよね。一番敏感なのはね。そう。やっぱりさ、上半身の部分じゃない。うん、感じれる動きって。うんうん、だそういうものってめちゃくちゃ大事だから、そっから下だから。そうだよね。これができたら、うんうん、自分の感覚の思い通りが上半身ができてきたら、うん、次に下半身だからね。その順序があるからね。うんうん、だそういうものがちゃんとできてないと、うん、ちゃんとしたクリアの仕方ができないからね。うんうん、ナイスショットがこう、その場で打てても続かないナイスショットだったり、そういうものに出来上がっちゃう。それは怖いし、やっぱり、ねえ、いいもんじゃないから、うん、ちゃんとした結果を出さなきゃいけないよね。うん、そういう自分の感覚の出し方というか、うん、ショットにおいて自分の動いた感覚っていうのを知るっていうのはすごく大事なことなんで、うん、どんな形でもどんなちっちゃい動きでもいいんで、パターンでもいいんですよ。開いて閉じてみる。閉じて開いてみる。それがちゃんとできてるかどうか。うん、ストローク中にね。そういうパターンの動きなんかでもいいんで、まず自分の感覚と結果が同じ動きをしているかどうかのチェックをすることが大事ですね。それから始まるんで、ぜひその感覚のチェックをしてみてください。はい。気に入っていただけたらチャンネル登録とグッドボタンの方よろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。オンラインサロンに入会していただきますと、特別なですね、ミーティングですとか、レッスン先行予約、あとオンラインサロンではですね、ちょっと YouTube では言えない内容の動画とかですね、ちょっと秘密なこととかですね、特別なショットですねをオンラインサロンの方で紹介しております。ぜひ気になる方はご入会よろしくお願いいたします。